どれどれ。確か。てるだけだろうけど、変わった連中だな。次に私が自信を持っておすすめするのは、じゃーん、このお店です。お店？レンガぐらいしか置いてないみたいだけど。日干しレンガ屋さんです。実はこの町の中に家を持ちたい場合は、ここでレンガを買って自分で一から作り上げることもできるんです。家を
直接買う以外の裏技みたいな感じですね。そうだ、パパとママで一緒に作ってみるっていう二人の共同作業なんて。冗談はさておき、22層の家にも戻れないし、こっちに別の家を持つっていうのは悪くないかも。3人水いらずで過ごせる場所はやっぱり欲しいよね。はい、その時はまたこのお店に来てください。それじゃあここはこのぐらいで広場に戻ります。家族って、え、あの子本当にあの二人の子供ってことなのか。でもそれってどうやって。はい、中央広場に到着です。いろいろ教えてくれてありがとう。見慣れた街でもいろんな発見があるものなのね。面白かった。パパとママに喜んでもらえて私も嬉しいです。なあ、ちょっと聞きたいんだが、いいか。そのさっきからその子、あんたたちのことをパパとかママとか呼んでるけど、あんたたちの子供なのか。マジか。おい、俺にも教えてくれ。子供、どうやったら作れるんだ。え、ちょっと、そんなことこんな人前で聞くことじゃないでしょ。子供作れるって本当なのか。結局はバーチャルデータなんだから不可能じゃないよな。あの子かわいい。私もあんなかわいい女の子なら欲しいかも。でもこのゲームが始まって2年しか経っていないのに、あの子大きすぎないか。バッカ、そこはデータなんだからすぐ成長するに決まってるだろう。キリト君、強引に突破しちゃう。つまり子供は子供でも養子ってことか。なんだよ、ぬか喜びさせやがって。いや、本当に子供が作れたとしても、お前の場合はまず相手を探すのが先だろうが。うるせえ。
るせえよ。お、養子だとしてもその子のこと大事にしてやれよ。欲しがるプレイヤーが多いと。それはあるかも。あの、パパとママに質問してもいいですか？何、ゆいちゃん。私に分かることなら何でも聞いて。皆さん、どうしたら子供が作れるかを尋ねてきていましたよね。現実の世界ではどうやって子供を作るんでしょうか。一緒にいられるようにするから。私こそごめんなさい。これからどんどん攻略が大変になって、パパもママも忙しくなるのに。もう子供がそんな気を使わなくていいの。私たちはママとパパなんだから。私たちだって子供のゆいちゃんと一緒にいたいってだけ。わかった？はい。それじゃあ話を戻すんですけど、さっきママが言った現実世界で子供を作るための共同作業って具体的には何なんですか？子供が作られるのか知りたいもので。そう、キスよ、キス。なるほど、キスだったんですね。確かに二人の共同。それでキスをすると子供は現れるんでしょう。
かしたの？キリト、行く。よろしく、キリト。
礼は後で。早くこいつを倒しましょう。今回ばかりはちょっと頼りなかった感じね。ちょっと強引な手段を使っちゃったけど、あんなこと何度もできるわけじゃないんだから。クエストを終わらせちゃいましょう。どうかしたの？